こう打った後に少林寺拳法にキックしたら大変なことに。そしてこれもらって筋力をこう固めてここ3以降。今日は DVD 少林寺拳法ワールドから井上博夢特別講習の一部をご紹介。蹴り技への対応、あなたもきっとできる。そうこう蹴ってくる。いやこれ下受けをしながら入ってくる。でこれは今あれだけど今風知をちょっと今膝でやる。だからねこう受けていろんな受け方あるけどこういくとこう来たらこう受ける。この時よく考えなきゃいけないけど自分はやり方としてはこういうこともできる。こうやって落とすこともできるんだけど今はみんなやりやすいと思うから前手で受ける。でもこの手があることを頭に入れてその手の時にもう入る。で今見の手これここが片目が痛い痛いって言ってこれ空気やっていく。ねこれはいいですか。半月で天秤。でこっちゆっくり受けていて下受けで半月取っていく。こういうふうに受ける。下受けやこう下受けもこっちも下受けをこういう下受けそうすると今1回いろいろ受け方ある。例えばこうやって下から縦の払い受けから受けるというでそしてこれもらってこうでそれいろいろある。これはこう来てこれも押さえ感抜き上げやな。こう来てこれがこういう動きがこう動き同じや押さえ感抜きで切られることあるから筋力を固める。でこうでそれでも結局になって後ろほんで固めていく。というようなことをやっていく。みんなでもうちの技が受け入れする。これが内側に入ったらこうして相手に受ける。ほんで自分が内側に入る。もちろん足に入れる。もう一緒にやってる彼でもうわっていうぐらい。でこれほら今筋的をこう固めてここ3インコを外腕とって固める。痛い。効かない人がいる。効かない人はどうするかって言ったらここあるいはこうやってみたいです。痛い両方ともちょっといっぺんにやるとあれなんでやってそういうふうにしてください。いいですか。はいやってみよう。はいそれはそうその時に持ってその時に一回こうする。そう自分の要はこうやってやるんやけど自分に一回手前引いてある。それで45度して落とす。そうしたら動きやすい。うわーっていうのが本人で例えばこう来てやってきたらこう天秤を取る。このまま危ないんでね、打たれるか分かんない。その当て身をすぐ入れるようなことはやらないから。だから受けた瞬間にこう打った当て身でこの時に倒す時ってね警戒がある。でこのまま落とす場合は突き落としもあるし、ね、駒投げでもこうやってでこれ相手がこれ蹴ってくるから分かんない。ほらで蹴ってきたほんでそれ受ける。ほんでこれそういうことを考えるからそのままそうせないから逆でなんかでもこうやって倒したよ。倒してこう来たら相手が蹴ってくる。それを受けてたら受けてたらこういうこと考えないから相手だってそんなやられっぱなし違うもん。何回やってきたのかと思うけど自分だってやるもん。何回かわざわざかけられながら天秤取ったりとかしようと思うもんだって。だから次から次への展開をしていく。ですから今度は回しでいく。この膝があるでしょ。膝より内側に行くと蹴れない。だからこう来たらこう全然ここいると膝を基準ほんならふっとこういく。膝を基準にして内側へこういく。それを君が今度やる。で天秤を取る。それと巻き天秤。こう受けたら巻き天秤がで相手が踏ん張ったら反対に倒す。相手がさらに踏ん張ったらこうやって手を取る。いろいろせないか。いいですか。はいやってください。はいやってください。で鍵だよ。はい。じゃあこう振らせ。こういう膝を受ける。こうついて。でその違うよ。ここで。
逆蹴りでもいいからちょいでこれ下受けでこれはこっちへ受けるこれはこうとこれ袖巻き返しだから相手がこう来た時に下受けをパッとするやろで受けて当て身は絶対入れないからいいです今やってないだけだからこう来た時にこうね袖巻き返しで何やこう取って嫌やろでも勝利剣技はそれだけ活用できるほんであとは内転筋を取っていくこうしてこう内転筋投げやなでそれで今みたいに表向きだったら危ないんだけどもこれで倒れんかったらこっちも取る、ね、倒れんかったらこっちもほんであげよう落とすここやろ直撃こうでそれを受けるでこれほらここから怖いやここからどうするか言ったら当て身入れてこれ持ってくるでこう危ないなこう持ってくるそれがいいこれ取れなかったらもうこのまま取ったりやってこのまま天秤取ったりとかしたりやだから例えば回し蹴りが来てこうパッとこういうところこれ逆を手をやってるわけだから回し蹴りだから崩しの練習やってこういうとここれ崩しやこれを操作してるわけね手でこう操作してそうですだからほんならこっちの手が受けた時にこう持ついつも天秤系いうのはすっごく逆技で有利やからその代わり相手を傷つけないようにしてないからな少林拳法は後継に理論があるわけでこの理論が大事な形理論が結果形を作るっていうことだ形だけじゃないだってその権利って我々言うけど権利を理屈それを適用しなきゃいけない自分で袖曲げ返し今みたいな天秤な天秤を取る突き落としもできるみんなできるだから何種類も自分なりには持ってるだからやっぱりそういうふうに法系の方を見てそれをいかに展開して活用するかもっと大げさに言えば今さっきみたいに相手のこう見て相手逃げるなとか言って全体を見るわけ相手から見た自分っていうものを相手に成り代わって自分を見るそして自分に普通は誘導法って相手が教えてくれるこっちの方が倒れやすいよこっちの方がいいよこうやってやった方がいいよって教えてくれるそれが慣れてくると相手になって自分を見つけるものができてくるわけこうやった相手こういう感じだなと思ったらそれが分かってくるようになるからそれでどうなるか言ったらこれ本当に少林拳法いいところでそれは人生に役立つ相手の身になって自分のことを見ることができることほんなら自分の行動をそのものを変えることができるから我々は少林寺拳法の修練でそういうことをやってるんだよ、ね、相手にまず教えてもらう、ね、相手に誘導してもらうそれに頭が慣れてきたら何か言ったら自分が相手になり変わって自分を指導するいうことだよこれができてだから何回も自分を見つめるだから少林寺拳法の技のいいところは相対になって相手になり変わって自分を注意してくれるだからどうなるか言ったら俺がおかしいなって相手になり変わってやった時にね秋元君の方がね私に井上これをこうした方がいいよっていうのと自分が感じることと一致してたらいいでしょこれが一体化いうことだ開祖宋道心の時代から現在の一般の剣士まで確かに受け継がれる思想と技術を総まとめ黒帯ワールドが送る少林寺拳法 DVD シリーズ第3弾少林寺拳法ワールド井上博夢の特別講習もろ手みんなそう必ずみんな並列に動く同時に動く演武の本質と修練法決められたこと以外のことを無意識に技が出てしまったというのが実は大事なところだと戦術蘇生とは何か行くぞって言った時にそこにもう的がいない気づいたら手がここにあるその先生にはね技かけるのね開祖しかいないんですよ直弟子たちが語る開祖の姿こっから取るからかからんのやねこうかけようっていうこんないたのになんでこんな
バシン投げるんでちょっと俺手加減してください言うからバカ者実際にやるとかコンクリの上やろ板の上やとかましや思えそんなんやったんですよ。全てがつながる少林寺拳法ワールド DVD2 枚組全4時間絶賛予約受付中。少林寺拳法シリーズ1作目2作目もぜひお買い求めください。最後にお知らせです。2023年10月7日8日東京日本武道館で少林寺拳法世界大会が開催されます。全世界から集まる剣士たちのリアルな少林寺拳法ワールドを見に行こう。